皆さん、こんにちは。ズブです。今回ですね、大の大冒険コラボ第2弾のガチャで、まあ、5体の S ランクキャラですね。ドラゴンの騎士、大武闘家マーム、魔法使いポップ、超魔生物ハドラー、大魔王バーン。この5体のキャラで、まあ、1体だけね、本当に、まあ、この先もずっと活躍できるだろうなっていうキャラがいるんで、まあ、今回はそのキャラをね、紹介していこうかなと思います。で、ちなみになんですが、まあ、第1弾のガチャも含めるんであれば、龍魔神バランもね、非常におすすめにはなっているんですが、まあ、第2弾の超魔生物ハドラーのガチャはね、まあ、こんな感じだったんですね。優勝が、まあ、30連引けて、S角のピックアップ1体確定の、で通常の方のスカウトスタンプも、まあ、100連までに S 確定が4回あるという感じの、まあ、お得なね、スタンプなんですよね。まあ、なんでその分貫突も狙いやすいんですけど、まあ、ちょっと前の、まあ、第1弾ですね。第1弾のガチャは普通の優勝ガチャ1回に加えて、通常ガチャの方もスカウトスタンプがね、結構渋いんですよね。うん。まあ、なんで追うんであれば第2弾の方が圧倒的に安くね、貫突狙っていけるんで、まあまあ、龍魔神バランも非常に強いんですが、まあ、追うべきかって言われると、まあ全然ありだと思うんですが、まあどっちかっていうと第2弾の方が、まあ僕はね、お得なのかなとは思ってますね。まあ課金とかがそんな気にならない方であれば、龍魔神バランもありかなと思います。で、本題なんですけど、第2弾で、まあ、一番ね、僕がこの先も活躍するだろうなと思っているキャラクターが、魔法使いポップですね。うん。まあ、僕ね、何回も動画出してるんですけど、まあその理由について、まあ今回はね、話していこうかなと思います。まあ、ポップの引くべき理由を話す前に、他のキャラクターの評価っていうところを話したいんですけど、まあ、このダイと、ハドラーとバーンに関しましては、ウェイト65なんですよね。で、この3体とも全員ね、めちゃくちゃ強いです。で、ガチャを引いていけば、必ずね、活躍はしてくれますね。うん。間違いなく活躍はしてくれるんですけど、まあ、ウェイト65枠って今勇者ソロがいるんで、まあ、勇者ソロって、まあ、おそらくね、3周年の時にはダブルピックアップにも入ってきて、まあ、貫突所持者がね、そのタイミングで結構増えてくると思うんですよね。で、今ね、超魔生物ハドラーとか、まあ、ダイとかバーンを貫突させるんであれば、まあ、その時までジェムを温存して、まあ、ソロのね、貫突ってところを狙っていった方が、まあ、活躍はできるんじゃないかなと思います。まあ、ここまで我慢すれば3周年まであと4ヶ月ぐらいか、3ヶ月半ぐらいになってますので、まあまあ我慢していくのもいいんじゃないかなと思いました。まあ、65枠はソロが圧倒的な性能にあるのかなというところが、まあ、一番の理由ですかね。まあ、3体ともね、引けば、現環境では必ずね、活躍はしてくれるんじゃないかなと思います。で、次はですね、マームに関しましては、いや、マームもね、本当にぶっ壊れキャラで、まあ、かなりね、おすすめのキャラにはなってるんですが、まあ、無課金、美課金の方には、あんまりね、おすすめはできないキャラになっていますね。まあ、マームって、基本的には速攻で使う、まあ、速攻キャラなんですけど、まあ、物理と大義でね、編成する必要があるんですよね。で、物理と大義で編成しようと思うと、このね、まあ、長所生かすってなるとね、突がどうしても必要になってくるってのが、やっぱ厳しいですね。まあ、素早さと攻撃力ってところが欲しくなってくるんで、まあ、マーム一体をね、貫突させたところで、それに続く、まあ、デスピ貫突とか、ガボ貫突、ベーラ貫突とかね、そこら辺がね、必要になってくるので、まあ、ソロとかね、ま、いろいろいるんですけど、まあ、物理大義の貫突キャラを揃えないと、マームもね、活かしづらいっていうのがあるんで、まあ、強いキャラなんですが、まあ、おすすめキャラとしては、僕はね、あんまりおすすめではないのかなと思ってますね。まあ、お金がすごくかかるキャラかなと思っています。まあ、ただね、マームもね、結構息が長いキャラなんじゃないかなと思ってるんで、この先もね、ずっと活躍しやすいキャラなのかなとは思っているんで、まあまあ、余裕がある方であれば、まあ、かなりね、貫突はおすすめのキャラにはなっていますね。で、本題に入っていくんですけど、なぜ魔法使いポップがおすすめなのかっていうところなんですが、まあ今ね、魔法使いポップってめっちゃ強いっていうのは、まあ結構、まあ動画とかにもね、僕何回もしてますし、まあ結構いろんな方がね、言ってはるんで、まあ皆さんね、ご存知かとは思うんですが、今ね、魔法使いポップって環境の一番下にいるんですよね。まあどういう意味かっていうと、まあポップの性能上、デインの必中攻撃とか呪文、まあ、呪文は、まあ、貫突でね、大幅耐性アップとかあるんですけど、まあ、デインの必中物理、まあ、ソロのギガソードとか、あとは魔法捨てとか、まあ、呪文無効系とか魔法カンタが弱いんですけど、今の環境って、まあ、魔法カンタキャラとかソロとかがめっちゃ強いんで、まあ、ポップがね、まあ、結構活躍しづらいんですよね。で、今環境のどん底で、これぐらい強いと騒がれているポップなんで、この先、
まあまあ環境がね、さらに魔法が弱くなるってことはあんまりないと思うんで、まあ、どんどん上がってくると思うんですね。まあこれ以上魔法が弱くなれば、ポップ以前の、まあ、呪文キャラ全員使えなくなっちゃうんで、まあそこまでね、僕環境壊してこないんじゃないかなと思ってるんで、ポップはこれからちょっと上り調子に来るんじゃないかなと思ってるんですね。で、もうポップが、まあソロとか魔法カンタがこんだけ多い環境でも、こんだけぶっ壊れと言われてる中で、これからどんどん強くなってくることを考えれば、まあ引いていく価値は十分にあるんじゃないかなと思います。で、高難度クエストとかでも、今回の大規模戦のクロコダイみたいなね、ダメージ軽減とか、まあ一回踏みとどまる系とか、あとはですね、多段攻撃とか範囲呪文とかも持ってますので、超巨大ボスバトルとか、まあ、いろんなとこでね、使っていけると思うんで、まあまあ、高難度でも割とね、いいキャラなんじゃないかなと思っています。で、何よりね、一番ぶっ壊れてるのが、ギルド大会の攻め側ですね。まあ、ギルド大会で、まあ、勝ちたければ絶対引けみたいな、まあ、動画も出したんですけど、本当に、まあ、めちゃくちゃ強いです。ギルド大会攻め側目線で言えば、僕ね、一番強いんじゃないかなと思ってますね。本当に。それぐらいやばいのかなと。まあ、ギルド大会の攻め側って、155ポイント目線とかで見れば、まあ、4ターンノーデスとかでいいんですよね。で、4ターン目線で言えば、ポップのメドローアって2ターンの必要ターン数で2回打てるので、このメドローアのダメージ軽減無視とかが本当に闘技場で強くて、まあ戦闘中に2回打てるってのが本当に強いなと思いましたね。で、それ以外のターンもルーラとか、まあ3属性呪文とかね、4属性軽減とかで、もうずっと活躍していけるんで、いや、本当にポップは強いんじゃないかなと思ってます。で、この先ね、活躍していく、もっとね、活躍するんじゃないかなって理由が、まあ、最近、キャラのインフレとか、めっちゃ進んでると思うんですけど、割とね、ダメージ軽減とかの特性面で、まあ、ぶっ壊してってるキャラが多いんですよね。まあ、ハドラーとかも軽減がすごいし、まあ、ダイも軽減がすごいですよね。本当にめちゃくちゃ硬くて、ダメージが通らないんですけど、そういうキャラ全員に対して使えるんで、まあ、これからね、軽減系のキャラってめっちゃ増えてくると思うんですよね。で、そのキャラ全員にポップが刺さっていくんで、で、4属性耐性持っていれば、環境の変化にも対応していけると。まあ、今がね、環境のどん底やと思ってるんで、ポップはね。まあ、なんで、これから、まあまあ、ポップが弱くなるビジョンってあんまり見えないんですよね、僕は。で、やっぱりね、何回も言うように無属性呪文と3属性もあるんで、まあ、こっちのね、攻撃面の属性でも、まあ、環境の変化に対応しやすいのかなというところはありますね。まあ、なんで、できるだけ課金を抑えていこうと思えば、まあ、このスカウトスタンプがめっちゃお得で、まあ、環境の変化にも対応していきやすいポップの凸を進めておくってのは、まあ、正解なんじゃないかなと思いますね。ということで、まあ、今回はね、まあ、そういう動画を撮っていたんですが、ポップね、本当に、まあ、おすすめのキャラになってますので、特に無課金、未課金の方が大コラボのガチャをね、一体どれか集中して引いていこうって考えてる方であれば、僕はね、もう間違いなく魔法使いポップをおすすめさせていただこうかなと思います。はい、ということで本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。